株式会社ワビヤ花火美術館マティスが描いた色彩のダンス。それではどうぞ。続いて株式会社北日本花火工業すすきを飾った中秋の生け花。それではどうぞ。続いては株式会社花火創造企業白い宝石黄金と実りて咲き誇れ。どうぞ。株式会社小松煙火工業装う山々染まる夕空私の住む町。それではどうぞ。
続いては響き屋大曲演歌株式会社シベルニーの庭園水面に浮かぶ睡蓮の花々。それではどうぞ。